皆さんこんばんは、ジャニーのチャンネルです。こんばんは。こんばんは。ということでね、何今日なんですけど、私ずっと4月からやりたかった、これやっと来ました。何ブルどうした格好負けたのよブルブルマシンです。やったこれに乗った状態で、うん、電話をしてみたということでね、うん、これに乗りながら電話をするんです、うん、でかけた相手にバレないように真面目な話をどこまで何分までできるか。うーんできるっぽくない？で突っ込まれたら終わりです。相手にね、どこまで突っ込まれたからか、なんか声おかしくないですかとかでもダメな。どうしたかやったらまだそれセーフでしょ。セーフですね。なんかしてるうん、なんかおかしくないってなったらもうアウトです。なるほど。そうしましょうかね。じゃちょっとジャンケンする。はい、最初はグーじゃんけんぽい。おっ珍しい、珍しい、やばいな。ヒリ最初はグーじゃんけんぽい。はい、一緒やりましょう。グーじゃんけんぽい。1位、2位、3位。おー、1番俺からでいいですか。いいよ。 俺だけ先輩じゃないですか。そうなの。今回事前に電話する人はもう決まってまして、風磨は有岡くんです。平成ジャンプの有岡くん。どういう関係です？普通に喋る。普通に、はい、まあ、ジャンプ兄さん、皆さん、僕ずっと使ってもらってたジュニアの時。おー、まあ、皆さんそれぞれ関係値は、まあ、中でも山田くんと有岡くんとは結構、まあ、知念くんとか優斗くんはもうドラマも一緒にやらしてます。でも砕けた話もできる。そうですね。砕いちゃうんだったら大丈夫ですか。まず電話するってことが変なんですよ。電話したことない。でも連絡もあんまりそんな場面取ってるわけじゃないんで、違和感のない理由をつけなきゃいけないんだけど。何かあったから入ってくると思う。そうですよ。だから僕はもう本当相談ベースでいこうかな。ああ確かに先輩後輩で一番、まあ、自然な流れというか、はい、生放送すごい緊張しちゃうんですけど。ああ、そうそうそう、いいね、だから向こうのフィールドに落ちていくのもあるよね。そう、フィールドってやったらうまく切り返せるんですかね。喋ってみる。ああ、もしもし。これぐらいだったら全然だね。うん、これでできそうっす。これ平気。これ2。ああ、もしもし、お疲れ様です。あ、ちょっと怪しいですね。これぐらいスタートします。これぐらいスタートします。スタートこれ。もしくは時間経過でレベル上げようか、うん、あ、時間経過で上げてきます。1分で1上げようか。今2だから、1分経ったら3。30秒でいいんじゃないですか。30秒で3いく。で、これさんでしょ。はい。ああ、そうですね。はい。いやー、それどうですかねー。これは無理。これは無理。いきます。偉そうだな。シンプルに疲れる。ちょっと疲れる。一回立ってていいよ。あ、これ結構疲れますよね。出ないの。あ、お疲れ様です。もしもし。あ、菊池です。すいません、急に連絡しちゃって。相談があって。はい、ちょっと自分生放送で生放送だったね。全然うまくいかない。毎週出てるじゃないですか、横くん。
はい、その時うまくいかなかった時とかどうしてますか？で、うまくいかないって何？失敗した時とか？そうですね、なんかうまく返せなくてそういう時どうしてます？いやもうだってもう生放送はさ、はい、その実現実現さえしなければ、はい、そうですね、大丈夫全然大丈夫です、大丈夫か、はい、いやもうどうしていいか分からなくていやもうどうしていいか分からなくて今何してるんですか？そうですよね、で寒いとかじゃなくて生放送で終了ただいま菊池風磨のタイムは3分半です。すごい大ちゃんありがとう、ちゃんと謝んのか、ありがとう、すいませんでした。YouTube YouTube すげえ結構持ったね。すいません、ありがとう。ごめんなさい、でもちょっと感動しました。でもちゃんと親身に相談を持っていただいてちゃんと悩んでないのね。いや悩んででしょ。悩んでます、でもそれは山田さんもいるのか。うん、大ちゃん明日ね。あ、明日よろしくね。はい、はい、じゃあね。ちょっと中丸もいるけど、くんかさんですけどタンクトップ中丸に最後一言。クンカなんですよ。まあ大丈夫です。有岡もなんか言える。じゃあすいません、お忙しい。ありがとう。ありがとうございます。失礼いたします。お疲れ様でした。すいません。ありがとうございます。失礼します。ちょっと俺本当笑いすぎて涙出ました。すごかったもんだって。結構入れて。続いて2番手は？はい。山本さん、相手は岸です。岸です。いや岸は大丈夫じゃないですか。気づかなさそうだよ。いや多分気づかないですね。気づかないタイプだと思うんですよね。でも気づいたら一発で、はい、多分岸みたいな、そうなんですか、すぐ突っ込みそうですね。はい、おお、これすごいな。いや結構やばいっすよ。これ見えないよ。そうですよ。あの、ここで見てるより揺れるんですよ。もう脳が揺れてる。すごいすごい。一回かけますね。で、出たら、出た時点からスタート。はい。30秒ごとに段階上がっていきます。山田の挑戦、用意、スタート。
え、あれ靴忘れてるよってやばくないですか。あれどうやって帰ったんだよ。マジでよ、生配信だもん今。いや、え、マジですか。なわけねえだろ。いや、止まってない。止まってない。喋ってる。生きてんだから。動いてる。喋ってるもん。ちょっとごめんね。ちょっとごめんなさい。いや、なんかやっぱおかしかったの。いや、おかしかったですよ。声震えてました。やっぱそこなんだ。震えてたか。わかっちゃうんだね。じゃあ、近々靴返すね。どういうことそれ。どういうことそれ。まあ、なんで靴忘れたの。すいません、声出れます。おーい。すいません、ありがとう。無視。あいつナチュラルに無視してた。そういうタイプです。次は中丸雄一、相手は猪狩くんです。ちょっと中丸さんの相方を探すのは非常に難しくて、はい、そうですよね、あんまりないですもんね。そう、ただ後輩と喋る中丸雄一ってあんま見たことなくないですか。まあまあ見たいですね、はい、先輩なんとなくわかるじゃん、距離感的に、はい、ただ猪狩っても20個も違うんですよ。だから何20個そんな違うんですよ。18は19っすよ。え、親父じゃないですか、もうせっ、ね、犬の呼び方、野良犬の呼び方なんで、ちょっと違和感持ってても多分突っ込めないかもしれない。それは有利っす、有利だと思いますね。ちょっとライブ見に行ったね、この間。その話を、はい、ライブ出しましょう。もし、猪狩です、お疲れ様です。あ、もしお疲れ様でした。あ、ごめん、あのさ、はい、ごめん、ごめん、はい、で、海だよ。ごめん、ごめん、落とされました。あ、もう無事一番に俺、大丈夫ですか。で、海だよ。あ、でも、ありがとうございます。めちゃくちゃ良かった。あれさ、はい、猪狩ってさ、はい、ラップ自分でリリック書いてるの。あ、そうです、僕自分でリリック書かせていただきます。あ、すごいね。ありがとうございます。グルどうして、どうして、なんで予想かしないですか。あ、いやいや、ちょっと寒いんだよ。そんな、大丈夫ですか。ちょっと、人待ってて。あ、そうなんですね。ちょっとっす。どうされました。あ、いや、気にしないで。結構、いや、そこ寒い。そんな寒いです。いや、ちょっとごめんなさい、今東京にいるか分かんないですけど。あ、ごめん、室内いんの。ちょっと明日朝早くて、前取りで今。あ、ごめんなさい。いや、結構忙しいんですよ。いや、でもたまたまですよ、本当に。すごいでしょ。すごいじゃん。ありがとうございます。うん、ありがとうございます。いや、なんかもう、はい、なんか見てて、はい、あの、ソロも良かったし、あと全体のなんか構成とかもね。そんなさ、どこに飛び出すんですか。すげえ寒いんだよ。東京すげえ寒いんだよ。ごめんな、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 気遣いしてる。いや、でもでも、無駄チェックし、しんかしない。でも、この間のライブとかさ、忘れないうちにお前に絶対伝えたくて。いや、感じすげえ寒いんだよ。次のライブもう決まってないでしょ。決まってない、まだ決まってないか。あ、まだ決まってないです。もうだから、次のライブに向けて、もう本当今からでも構成ずっとやっぱ考えたらいいと思うから、本当うん、気合入ってた、本当良かったと思う。あ、ちょっともう限界だわ。ごめん、ちょっと終わりにいいっすか、これ終了。素晴らしい。見て、涙出した。ちょっと怖い、ちょっと待って、すごい。なんか寒い寒いって本人言ってたけど、なんかああ寒いんだって思ってた。あれ、海谷さんすか。俺だよ。うわ、
初めましてではねえだろ。気づかなかった？なんか違和感はあったけど、あ、寒いんだなみたいな。あ、そうですね。でも途中寒いところじゃないっすよ。あ、じゃあそこまでやっぱ突っ込みきれなかったね。いや、言えないじゃないですか。本当にやばそうな感じだった。最初なんかダメだ、喧嘩してるもん。どんな状況よ。ありがとう、ごめんね、夜遅くに。いや、この前です。またお願いします。ちょっと中丸ホットラインなんで、いいから。ありがとう、言われる機会があったら。ありがとう、お願いします。みのさんは誰ですか？僕はなにわ男子の西畑大吾です。あー、いいグッズですね。でもどうなんですかね、こう、いい線じゃないですかっていうのは、すごい先輩、大先輩っていうので突っ込めないけど、関西っていうので突っ込んでくるっていうのもあるじゃないですか。確かに。まあ、あと仕事もしてるし、新まあ、近いですね。近いから、距離はだから、震えちゃったらもう多分アウトなんだよね。全然大丈夫だわ。じゃあ行くよ。はい。二宮、用意スタート。今何してる？今はホテルで一人で。あ、そうだったんだ。いや、ちょっとさ、俺も、ね、え、何話の話になってさ、ちょっとやっぱどうやって、あの、デビューしてどう？実際どうだった？デビューしてた。うん、頑張んなきゃダメだよね。そうですね。うん、俺も見てて、肩から見ててそう思うね。あ、もっと頑張ればいいですか。うん、ごめん、ちょっとなんか今揺られてます。いや、そんなことない。でもほら、え、そんなことないよ、ほら。うん、全然大丈夫じゃん。もうちょっとちゃんとやった方がいいと思うし、わかりました、ありがとうございます。みんなにも言えてないよ、全然言えてない。何さん違う違う違う、今家で飲んでって家で飲んでって言えてる。あ、何言ってない。あ、しんどちょっとなぁ。ちょっと早かった。早かった。早いなぁ。1分40ですね。いやー、これもうちょっといけると思ったね。ごめん、今ちょっと企画撮ってて。うん、分かった。やっぱりいや、かわいい、かわいい、なんか後輩の鏡みたいな感じ。いや、そうなの。なんかありがとう。ちょっと後でまた LINE します。すいません。うん、あ、じゃあね。はい、バイバイ。企画の内容気になるんですか？何それよりもニノさんから電話がかかってきたことに喜びがあって。勝ったんだ。山田さん、タンクトップ生活に逆戻りです。あー、もうしゃあないね。じゃあ山田さん、最後に、はい、締めていただいて、心込めて、チャンネル登録、高評価よろしくね。バイバイ。いや、これ俺続けたい。面白かった。いや、ほんと死ぬほど笑いました。ブルーブルシリーズやりたいですね。ブルーブルシリーズ結構できるの、うん、で、これちょっとやっていきましょう。普通に今の人が優勝だな。リリックとかもお前が書いてんの。